中どこだって笑いあり涙ありみんなそれぞれ助け合う小さな世界は狭い世界は同じ世界は丸いからアンパンマン始まるよ。皆さんこんにちは。こんにちは。僕アンパンマン。どこかに困っている人はいないかな。へえ。さあみんなでストローユニットパー。誰だろう。やレイパンマン。こんにちは。今度は誰かな。やパンマン。こんにちは。今度は誰かな。山内さん。こんにちは。誰かの鳴き声がするの。行ってみよう。君たちどうしたの。